旅館玉の湯に到着しました。今入ったばっかりなんですけど、ここはバリアフリーですね。だからもう車椅子で来たらこのまま入っていただいて結構だということなんで入ります。あ、畳でいい感じ。ほら、あ、入った。オッケー。トイレはこんな感じ。そうだね、うん、で、これ下げれば手すりになるんで、ここをすると、結構洗面台も広くて、いいね。ここのホテル玉の湯は貸し切り温泉があって、でそのうちの一つは湯船まで車椅子で行けるんですね。で早速車椅子に乗って行ってみたいと思います。あ、景色が見える。ここに、あ、香り、おすごい。ここで着替えて車椅子に乗りつつ湯船まで行けると。これなんだろうね、それ捕まるやつなの？捕まるやつかもね。うん、景色はこんな感じです。気持ちいい。ついた状態で歯で切り込みをガッて入れてチューチュー吸って飲むのが癖でした。で私と同じ癖を持つという方はぜひチャンネル登録お願いします。あったって言ったけどさ、めっちゃ面白いことあるよね。動画の中では言えないけど、お腹が